札幌ウィンチ、こちら。札幌ウィンチ、こちら札幌百景、福座、柵張り合わせ。札幌ウィンチ了解、百景、福座準備、柵張り合わせ。適応ニュートラルまで。はい、はい。だだちょっと左踏んでる感じですね。左捉えるから左踏んどいた方が楽です。あ、来た。出発、出発。はい。時速はい。もっと抑える。はい。確認してまでいる。はい。スーパーの離脱確認、離脱確認。離脱コード440。440了解。はい。右、はい。はい、はい、右回り。はい。そのまま一回りしちゃうよ。はい。次はまたないですか。次左ターンしていいですか。はい。はい。左サイドクリア。ゆっくり回ります。それ系で操縦しないの。はい。はい。すいません。自分のね、はい。地平線の位置を自そうですね。分で覚えて、はい。わそかりました。じゃあ右旋回します。右でも何にも言わなくていいから、はい。やりたいようにはい。足が足りない。はい。ちょっと長い。ちょっと滑り気味。これで20度バンクぐらいです。はい。これでちょっと一回戻します。レギュさん。手かじ。地平線。はい、はい、すみません。ね、あっちちっちゃいね。ここで戻します。
次は右旋回行きます。右分動が見つけて、ゲートをまっすぐにしておかなきゃダメよ。あ、はい。ちょっと流されてるから右だ。どうするの？あ、はい。そろそろはい。帰る準備をするから、はい。ピストの横にね、はい持っていく練習。はい。一回左旋回します。あ、もうちょっと行ってまっすぐ伸ばして、はい。左もう少し伸ばしてね、道路を過ぎてから、はい。それが右旋回ですね。まはい。いやいやあ、もうちょいですね。はい。もうちょい行って、はい。もうちょい行って左に270度、これで旋回すればちょうどはい。ピストの横に出るからね。はい。ここでこれで戻します。ピストに報告して、はい。札幌ウィンチ、こちら札幌100系、チェックポイント通過、高度210。小さな着陸支障なし、地上の風、西対8ノット。西対の風8ノット。ずっとこの辺で、回っていった方がいいね。はい。右旋回します。それともうこれから90でね、はい90キロのはい。はい、まっすぐ戻す、戻す。はい。直す時に速度抜けるから、はい。はい。そんなに落ちてきてあ、はい。はい、ゆっくり回って、はい。はい。ゆっくりをしていく。はい、これで、はい。エアブレーキで調整。はいはい。そんなにいっぱい引いてるな。あ、はい。降りる角度を見て。はい。くれよ。よいしょ。はい、ありがとうございました。